値段は疑え。どうも皆さん、こたぱぱです。ですね、今日お休みをいただいて、まあ高級なんですけども、近くのねショッピング、モールに来ています。そこはあのダイソーですとか、スリーコインズとか、無印だとか、あとは、電気屋さんなんかも入っているので、コスパでね、いい、イヤホンとか、まあ、オーディオ関係のグッズ売ってないかなと思って、ちょっとプラッと来てみました。もし、買い物をしてゲットできたようであれば、この映像を動画1本した、作りたいと思います。まあ、ターゲットとしては、まあ、3000円以下ぐらいで考えています。ということで、果たしてどうなるかわかりませんが、とりあえず行ってみたいと思います。はい。ではやっていきましょう。レッツゴー。はい。戻ってきました。お目当てのものが見つかったので、これからお家に帰って、動画1本作ってみたいなと思っております。いやー、それにしても今日暑いね。もう喉が渇いちゃって、スタバに行く予定なかったんですけど、スタバ寄って、マンゴーパッション買っちゃいました。喉渇いた時にね、これ、俺大好きなんですよ。はい。皆さんも好きですか？どうですか？ひとまず、うちに帰ってみます。はい。レビューを楽しみにしてみてください。みんなで確認していきましょう。それでは、戻ります。はい、戻ってくることができました。はい、お目当てのものに関してもね、予算以内で抑えることができました。果たしてね、コスパがいい、言えるのか、性能もちゃんとしっかりね、結びついているのか、お値段は適正なのか、その辺をね、チェックしていきたいと思います。それではね、早速、開封レビューの方からやっていきたいと思います。それでは行きましょう。はい、それでは開封レビューやっていきたいと思います。今日購入してきたのはですね、結論から言いますと、ダイソーで購入してきました。ヘッドホンですね。有線無線両用ヘッドセットという、ヘッドセットでもヘッドホンでもどっちでもいいんだけど、お値段の方がですね、税抜きで1000円ということなので、まあ税込みでも1100円ということで、まあ比較的お安く買えたかなというふうに思っております。結構いろいろ種類が出てましたね。ヘッドホンしばらく買ってなかったので、ちょっとどうかなと思って、あとは具合が良ければ、うちのジュニアにでもあげようかなと思って、これから開封していろいろ確かめてみたいと思います。このね、有線でも無線でも両方いけるよってところにちょっと惹かれて、それならちょっと確認してみようというふうに思って購入いたします。はい、それではやっていきたいと思います。スペックをね、表にする必要もないぐらい綺麗に書いてあるんですよね。はい、通信方式ですけども、Bluetooth のバージョン 5.3 ですね。対応コーデックは SBC AAC、 ドライバーに関しては 40mm ですね。バッテリーの、連続再生可能時間が約10時間ということですね。待機時間、こちらは約100時間あるそうです。はい。すごいね。一番最後にあるんですけども、ちょっと残念だったのは、やっぱり充電の仕方がマイクロ USB なんですよね。ここはもう、やっぱ古いよねっていうところで、これが選ばれるのかなというふうに思いました。で、こちら、背面も見てみるとですね、物理ボタンで操作するようになっております。なおかつ、こう、ボタンポチポチすることでね、操作のやり方が変わりますよっていうふうに書かれています。そんなもんかな。無線が使えるって結構、それで1000円って結構すごいっすよね。はい、じゃあ、とりあえずね、中開けてみましょう。いきまーす。はい、それではオープンしていきたいと思います。せーの。おー、おいしょー。
もうそのまんまなんだ。いや、今朝とりあえずもう OK ですね。同梱物が雑だな。同梱物すぐ終わります。取扱説明書ですね、こちらが1枚、あとはこちらがですね、あの充電に使う、タイプ A と、マイクロ USB っていう感じのコードが1本入っております。で、あとはもう本体になるのかな。じゃじゃーん、こちらが本体になりますね。いやー、めちゃくちゃ軽いっすよ。135g だそうです。めっちゃ軽い、これほぼプラスチックやんじゃないの、できてるのが。あ、でもそれでもあれだものね、有線使えるしね、無線も使えるしね。外観なんですけども、見ていただいた通り、ブラックを基調としたものとなっております。こういうね、ハウジングの部分があるんですけども、ここで何かトラックパッドみたいにね、操作をできるというものではございません。1000円でそれは無理です。はい。で、アジャスターは、アジャスターがちょっと、あ、でも硬いといえば硬いし、しっかりしてていいといえばいいし、引っ張りづらいと思う方もいらっしゃるかなっていうって感じですね、そこは。あとは、あ、パッドは別に悪くないですね。頭の方も、うん、もうこれで1000円でこれなら十分ですよ。 L 側の、側面、ここに、ボタンタッチが集約されています。電源のオンオフがこの真ん中にあります。曲送りですとか、曲戻しですとか、ボリュームの、プラスですとか、ボリュームのマイナスですとか、この3つのボタンで完結できるようになっているようです。で、こちらの、充電端子はマイクロ USB となっております。そしてこちらですね、穴が開いてますけども、こちら 3.5 ミリの、有線接続をする際に使う、ジャックとなっております。あとこちらにはね、マイクが搭載されているということなので、録音してちょっとね、聞いてみたいと思います。これではですね、もうあれですね、外観見たし、開封レビューもこの辺でいいかなと思うし、性能に関してもね、先ほど細かく見ることができたので、早速ね、視聴検証したいと思います。それでは皆さん行きましょう。はい、それでは視聴検証をやっていきたいと思います。まずはこれね、面白いんだけど、有線いけますよって言ってるから、ケーブルついてるんだなって思い込みで買ったら、ケーブルなかったですだから、こちらの商品お求めになる方は、ケーブルをね、お自分で用意する必要がありますので、そこはちょっと、注意していただきたいと思います。それでは早速、じゃスイッチを押してみますね。電源をこっち、おお、なんか音がした。青い状態、これでペアリングに入れる。はい、ペアリングができたようです。音声はコーデックは AAC ですね。そしたら、何を検証したい？何の曲にしようかな。いや、装着した感じはものすごく軽いですね。こんな軽いヘッドホンあるんだ。あ、でも、俺耳ちっちゃいんで、スポッと本当に覆いかぶさってくれてるんで、ちょっとパッシブになってます。うん。パッシブノイキャンになってますね。速圧も結構いいですよ。一応していきます。あ、そうだ。俺ね、実は今ちょっとハニーワークスにハマって、って言いまして、非常にね、女性の声は甘くて、男性もクールな感じで、プロモーションビデオとか見てると全部アニメなんですけども、それにちょっと今ハマっておりまして、はい、無線と接続することができました。それでは誇り高き、アイドルの曲ですね、行ってみたいと思います。それ行ってみます。はい、聞いてみました。うん、ちょっとね、解像度が低いですね。ちょっと膜みたいなものを感じちゃうぐらい、ぐぐもって聞こえる感じですね。
スカッとね、ヒラッとした音ではない、うん、かといってドンシャリでもないんですよ。なんでかというとドンの部分もあのにじんじゃってるというか、まあ、潰れてるとまでは言わないけども、ちょっと解像度の低さを食らって ね低音の方もダメージを受けてるような、そんな感じですね。上のね、高音の方の抜けもそんなに良いとは感じなかったですね、正直。なるほど。そしたら無線がこのレベルなんでしょ。で次ね、有線やっていきましょうかね。そしたらちょっとセットします。はい、有線接続することができましたので、同じ曲を聴いて検証してみたいと思います。果たして無線とどれぐらい違うのかな、行ってみますね。曲は同じ曲、誇り高きアイドルです。ハニーワークスです。行きます。なるほどですね。ですね、有線の方は、まあ今有線なんですけども、解像度が若干上がりますね、まず。で、上がるんだけど、まだベールが1枚ある感じですね。で、ボーカルの声がちょっと無線の時よりも、はっきり聞こえるようになった。ボーカルも目の前じゃなくってちょっと半歩ぐらい下がった位置に定位してるなっていうのが分かりました。で全体の音が有線にしてもドンシャリではないので、もしね例えば使い方として考えると子供が使ってちょうどいいかなっていう感じですね。パパこれ欲しいっておねだりされて、いくらするんって言われて1000円だったら、1000円ぐらいだったら買ってあげようかなとか思えるぐらいのレベルですね。コタパパがこれをおすすめしません。はい。やっぱりね、ドライバーの40ミリもまあ、あるんだけど、ここまでクリアさがない。もうそこが致命的なところですかね。そうすると、ね、各音域帯域の明瞭度が増して、音楽をねより深く楽しむことができるんですけど、それがちょっと今見れなかったので、ちょっと残念だったかなっていうふうに思っています。そしてあとはこれ無線接続なので、ですね、まあリモートですとか、まあ在宅の方、ヘッドホンしながらね仕事をしたりっていうのも当然会議においてもとかねあると思うんで、そういう時用に使う分にはちょっと有線にしないと怖いかな。曇り具合が取れるのはもう1000円ぐらいプラスしないとあれかな、ベールは取れないような感じがしますね。なるほど、ダイソーはそういうことなんですね。はいはい、通話品質はこんな感じになります。音声どうぞ。はいはい、こちらがですね、カザバンを確認したところ、FS の、-BTHD01 という型番だそうです。今、私が喋っている声が、今回購入したヘッドホンの、マイク性能となります。音量音質いかがでしょうか、明瞭でしょうか。こちらがですね、1100円でダイソーで購入できる、ワイヤレスヘッドホンの、マイク音声通話品質となります。よければ参考にされてください。はい。はい、こちらが、本日ご紹介させていただいている、ダイソーの、格安ヘッドホンの、
無線接続での、通話品質マイク性能となっております。ぜひ参考にされてみてください。まとめの方に行きましょうかね。行きましょう。はい、それではまとめていきたいと思います。本日ね、ご紹介させていただいたのはこちら、ダイソーから出ております、Bluetooth ヘッドセット、有線無線両用のヘッドセットとなっております。お値段が税込みで、1100円となっております。まあね、だから本体価格は1000円ということになります。 AAC 対応、そして、最大再生時間も10時間ありますし、通信方式はね、 Bluetooth のバージョン 5.3 っていうことなんで、いろいろ面白い、スペックになっているなとは思いました。でもうね、一言言いたいのはね、とにかく軽いんですよ。これ135、いわゆるハイエンドのヘッドホンの多分半分ぐらいしかないんじゃないかなって。こんなですよ。で、ここは稼働しないし、もちろん DJ スタイルなんていうのはできないですけども、これを全開に伸ばした状態で私はぴったりだったので、もうちょっと余分に大きくなればよかったかなっていうふうにはちょっと思いましたね。で、無線で接続してみた場合はやはりちょっと、まあ、解像度が気になると。で、まあ、有線に切り替えて、再度トライしてみたけど、やっぱり解像度多少無線の時ら上がりましたけども、ちょっとまだベールの薄ね、あの厚さも薄くなっているんだけど、ちょっとまだクリアさが足りないなっていうのが正直なところでした。で、音質に関してはパッと見どんしゃいかなと思ったんですけれども、聞いてみると、まあ、あの一般的なあまり誇張がない、ヘッドホンとなっております。癖がないっていう感じですかね。だから低音がズーンってくるとか、例えばボーカルがガーンってくるとかね、あとは抜けがスーッといくかとか、そういう面白みはないですけども、なんだろう、本当に割り切って使う分にはこれで1000円でって言われたら、まあ別にいいかなって思いますね。長時間使っても疲れないと思います。で、もしね、使うのであれば僕は有線で使うことをお勧めしますね。まあ、その有線を使える環境に、皆さんがいらっしゃるのであれば、もし試すときには有線、もうそこはもう別世界って言っていいですからね、はい、点数つけるとしたらね、51点、はい、総合で51点。1点っていうのは、その有線切り替えて多少聞けるようになったからっていう感じですね、もうちょっととよりもうちょっとぐらい解像度が上がると、それで例えばその代わり値段が例えば2000円とか2倍になっちゃったりしても、それはそれでね、容認できると思う。でも、まあ、やっぱね、天下のダイソーさんなんで、まあ、おもちゃ以上、あのガジェット未満な感じのものを作ってくださっているんだなというふうに思いました。これはジュニアにあげようかなと思います。はい、ジュニアはね、今アンカーのヘッドホン使ってるんですけど、はい、本日のまとめここまでとさせていただきます。なんでね、冒頭お出かけシーンを撮ったかっていうと、やっぱりこう中で買いたいものがあれば、もうほぼ Amazon 経由、もしくはイヤホンさん経由で買っていたので、たまには外に出てみようかなと思ったんですよ。で、ブラブラしながら、もう例えば視聴したりだとか、その実物をね、手に持ってみて、感じられることってあるじゃないですか。そういう部分を大切にした方がやっぱいいなと思って、これから定期的にね、ちょっと外出るようにして。確かにね、Amazon とか楽なんですよね。買うのも楽だし、もし何かあっても返品もすぐ受けてくれたりして、そういう利便性は非常に高いんですけども、まあ、実店舗でね、ちょっと見てみて掘り出し物を探してみるっていうのも
楽しいんじゃないかなと思って、今日は、ちょっと、外に出てみました。買い物自体は1時間ぐらいで終わってね、お弁当とスタバのマンゴー買って帰ってきました、うん、これはこれで面白かったです。で、最終的にこんな商品を出してるよぐらいのレベルで、認識をしていただければよろしいかなと思います。あの なんだろう、これ買って損したっていう印象はないです。うん、そこはなんだろう、すごいなと思って。これが500円だったらどうなんだろうね。うん、はい、本日もですね、動画の方最後までご視聴いただき本当にありがとうございました。ちょっと興味あるから見てみるわっておっしゃってくださる方、グッドボタン、チャンネル登録よろしくお願いします。あと高評価をね、皆さんからいただけるだけでね、私の動画作成モチベーションがバキッと上がりますんで、その辺も合わせてよろしくお願いいたします。はい、これからは、インドアから少しね、それこそね、イヤホン、ヘッドホンつけながら、あのウィンドウショッピングしてみるのもいいんじゃないかななんて今回思いました。たまにやっていこうかななんて思っております。はい、それではですね、今日はね、後期なしでこのまま終わりにしたいと思います。皆さんとは次の動画でまたお会いいたしましょう。皆様の音楽ライフが素晴らしいものとなるように心から願っております。はい、それでは皆さん、体に気をつけてくださいね。それではバイバーイ。